時54分発はやて16号東京行き、まもなくの発車となります。ご利用のお客様、お乗り遅れのないようにご注意ください。お見送りのお客様にお願いいたします。発車と同時に安全柵の扉が閉まります。安全柵の内側でお見送りをお願いいたします。13番線からはやて16号東京行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。13番線の電車ドアが閉まります。